授業暇だな。お、校庭に犬が入ってきた。コロちゃん、授業に集中しなきゃ。犬の飼い主っぽいアイアンゴーレムも入ってきた。ん？ゴーレムの飼い主おじさんも入ってきた。何が起きてるの？犬とゴーレムが遊び始めた。気になる。おじさんとゴーレムも遊び始めた。おじさんはさっきから何なんだ？襲われだした。さすがに嘘でしょって、うわー！